こんばんは、おくにです。今回は3月27日まで採取2倍キャンペーンが始まったということなので、どれほど上がってるのかというのを見てみたいと思います。ステータスはサバイバル20で試してみたいと思います。まず普通の骨血のツルハシ、こちらアップグレードキットはつけております。これで石を取ってみます。48、だいたい48ぐらいですかね。鉄鉱石の方も48増えてますね。さらに増やすためにこの恵みのオイルをつけたツルハシを使ってみたいと思います。6872あたりですかね。鉄鉱石も68、木材の方も取ってみたいと思います。木材は44から48ですかね。では次繊維を取ってみたいと思います。繊維の方も48と採取量は倍になっていますね。ではこのオイルをつけたツルハシで硫黄を取ってみたいと思います。72個ということなので、硫黄が大量に取れるのは嬉しいですね。カワハギナイフの方は48枚と、こちらも2倍になってますということなので、全ての採取量が2倍ということになっているとは思います。というふうに、3月27日まで採取量が2倍になるというキャンペーンが始まりましたので、この機に素材の大量ストックするなり、新しい建築を始めてみるなり、やってみてはどうでしょうか。ということで、キャンペーンのお知らせでした。ご視聴ありがとうございました。